僕は命を懸ける。また明日君に会うために。戦場のバルキュリアリマスター。累計販売数100万本以上の革新的シミュレーション RPG がプレイステーション4へ。フル HD 解像度で出会う感動の瞬間。手書きイラストのように描画するグラフィック表現キャンバスはプレイステーション4でドラマの密度をさらに高める。西暦1935年、大国同士の戦火に巻き込まれた小国ガリア。かかれ！ウェルキー、銃は撃てるよね？さあ思い知るがよい。ガリア軍を殲滅せよ。帝国の圧倒的な軍事力を前に、降伏も時間の問題と思われたその時、運命の歯車は回り始めた。第七小隊前進開始。戦略性とアクション性を兼ね備えたバトルシステム、ブリッツ。コマンドモードでどのユニットを展開させるか決定し、アクションモードで実際に操作して作戦任務遂行を目指す。もちろん部隊の編成、装備品の改造、開発を行うことも可能。さらに本作ではトロフィー機能に対応。エクストラコンテンツも完全収録し、戦場のバルキリアの世界を余すところなく楽しめる。きっとここに帰ってこようね。あ、戦争が終わったら忙しくなるぞ。やがて救国の英雄となる二人は国境の村で出会った。極限状態での友情と別れ、そして二人の前に立ちはだかるバルキュリアの真実とは。今だ、撃て！目覚めよバルキュリアよ。消えろ！ありがとうベルキー。廃止よ！ガリア公国義勇軍第七小隊、わずか一個小隊の巻き起こした戦場の奇跡がリマスターでよみがえる。さあ帰ろう、僕たちの故郷へ。戦場のバルキュリアリマスター。私ウェルキンに出会えて本当によかった。